12月15日の大型アップデートのリークと考察まとめ、一体どうなったらの。はい、どうも皆さんこんにちは、こんばんは、サバタルです。 LINE スタンプ好評発売中なので、ぜひよかったらチェックしてみてください。というわけで今回なんですけれども、海外で有名なリークとかをしているミスターボスが、公開したこのようなね、ファンメイドの映像です。これね、新しい車両の価格が見えます。ちょっと拡大していきますね。一番左が、タイタンサブマリンとあります。170万台ということで、めちゃくちゃ高額ではない感じ。真ん中もね50万台と、一番右も130万と、思ったよりも、5、600万とかしない感じに見えます。ちょっとねこれはね本当かどうかわかりませんので、ちょっと参考程度にしてください。また12月に全員もらえる車両は何なのか、藤木君みんなはいいよね。はい、まずね一つ言われてるのはトラクター。これね、グリッチをねハードにやってる人なんかはこういったものをちょっとね、オンラインに持ってきた人いると思うんですけれども、これかなりクソ車両です。またもう一つですね、これはテスラの、サイバートラックと呼ばれる車両なんですが、PC 版の元とかが結構ね出回ってるので、これじゃないかっていう噂もあります。またこっからはこれはなしだろっていうものです。はい、ロストスラム版、ルーレットのミステリーで当たると言われているロストスラム版、グリッチによって手に入れることも可能なものです。これ普通のスラム版と違い、ロスト仕様になっているというだけではあるんですが、確かに発売はされていない新車両に当たるのかもしれません。また FIB バッファロー、これもグリッチハードな人はねいくつか作ったりとか持ち込んでみたりとか、保存ができるできないとかいろいろあると思うんですけれども、これが現実的に個人車両になったらどうなるのか。またこの種類にはもう一車種ありますね、グレンジャーです。これも、FIB のグレンジャー、こんなものがあるんじゃないか。そしてね一番残念なこんなものをね予測されてます。みんなで強盗頑張ったので、まさかカリン車走行、ふざけるなと。また走行じゃないカリン車なんてことがあったら嫌だよねっていう海外の話も出ているので、実際どうなるかは公式の発表を待つしかありません。そしてね、カヨペリコという新しいね島に向かう方法がいくつか言われています。ノースヤンクトン風に、例えば空港に行ったとします。そして空港のねこの入り口エントランス入っていくと、このようにカットシーンが入り、このまま島へ移動するんじゃないかというのがかなり濃厚です。このような感じで公式が発表したトレーラーありますね。こんな雰囲気が流れながらここに到着するんじゃないかっていうのが結構濃厚なんですけれども、果たしてどうなるかわかりません。もしもこんなことになったらちょっと残念ですね。これがマップ別の説ということです。これ今あるねロスサントスというマップなんですけれども、これ、今ね、空港一番左下のところです。そして、ビーチのところにね死体がね流れ着いていました。だからだいたいそのねちょっと左下あたりなんじゃないかと言われてはいます。マップが別ならここのマップ上には乗りませんが、 GTA ベースというねリークとされているマップが公開先日されました。このマップがどこか左下あたりに来るんじゃないかということです。まあね公式が発表した映像、緑の映像の中にも、このカヨペリコというね島のマップはありました。だいたいそれにね似ているのでほぼ間違いないかなとは思うんですけど、若干違いは出るかもしれません。本当にロスサントスという島とこのカヨペリコという、ね、島がね全く別物の中、またはねマップ上で一つとなるのかはまだまだ分かりません。今週の木曜日の深夜とか、金曜日になったばっかりの時間帯ですね、深夜の1時とか2時ぐらいに公式が何か発表してくれることを願うしかありません。マップが融合された場合はおそらくこの左下あたりなんじゃないかというのが濃厚です。なぜならこの、ビーチ沿いに死体が浮き上がっていたからということになりますね。では、続いてはね、緑のリークというか、まあ、公式発表した映像ですね、そこも見ながらちょっと、解説していきたいと思います。公式が発表した映像、緑の映像でねこのようにね、死体が浮き上がっていました。流れ着いていたということですね。ということは
間違いなく左下に来るんじゃないかというのが、濃厚なんですけども、そもそもマップが別じゃ、ちょっとねどうなのかな、ちょっと残念な気もします。もしかしたらね GT オンライン1と GT オンライン2みたいに全く分かれるのか、もしくはもうミッションとしてしか行けない島なのか、もしもねミッションとしてだけじゃなければこの島上に、デスマッチだとかレースとか、キャプチャーとかいろんなもの新しいものね作れると思うんですね。すぐにはできなくてもゆくゆくはできる可能性があるので、できればね融合してほしいなっていうのがみんなの願いだと思います。もちろんね、過去最大のアップデートって言ってるんで、それをね期待しちゃいたい部分もあるんですが、ロックスターねちょっと大げさなところもあるんでね、あんまりね期待しすぎないってのもいいかなと。またマップの限界ですね。現在のマップ限界っていうのはこのように、普段ね、ロスサントス空港のちょっと左下この辺で止まるんですが、ずーっと南の方に行くと一応マップは一応広がっていて、限界まで行くとこのようにね、乗り物は基本的に壊れたりとか急に死んだりとかします。なのである程度ね、このねマップでギューっとね広げても行けないところまでは行けるんですけれども、このロスサントスのマップ、島の部分以外に海の部分が結構多いんですね。多分島より海の部分の方が多いので、そこをねうまく活用して新しい島を遠くてもいいから作ってほしいなと。またそこに近づこうとすると、まあ、迎撃されてしまうとかそういうのでもいいかもしれませんが、そのような感じでねできれば融合してほしいと思います。そして12月にもらえると言われている新車両っていうんですけど、それがね、誰にとってね新しい車両なのか、もちろんグリッチとかモッドを使っている人とでは全然珍しくないものかもしれません。今言った中ではないもの、新しい、全く新しいものかもしれません。しかしねいろんなリークは出ているので、あまり期待しすぎないっていうのがね一番ね、どんなね結果が出てもね、嬉しくなる大型アップデートになるんじゃないでしょうか。まあできればこのようにマップが左下に来ることを願うしかありません。というわけでお金皆さんいくらぐらい貯めてるでしょうか。最低3000万ぐらいは貯めといてね、どんなものが来てもいいように、そしてどんなものが来ても買えるようにしておくことをお勧めします。また、報酬2倍3倍とかうまく使えば初心者さんでもね全然ね今からでも1000万ドルは貯めること可能ですので、一つ一つね、ちょっとね無駄遣いしないようにした方がいいかなと思いますね。というわけで今回は海外のリークをちょこっとねまとめてみた、プラス考察が入った解説でした。よかったらね参考にしてみてください。というわけで最後までご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。